俺も今日舌噛むしさ。大丈夫か。くるくるちょもちょも、くるちょもちょも、今日はいい日だね。よしこ姉さん見てるくるぶしです。よしこ元気か。ちょっと待って、すごいね速さが。俺がボケてからの、いやーあいつ何してんからほんまに。今日はですね、公開収録、はい、1月9日のくるちょもミーティング2部でございます。なるほど、ありがとうございます。正月ボケっていうか結構飲んだんすよ俺、正月珍しく。へえ、うん、お酒飲まなかったですか。年末だけかな。年末ね、うん、忘年会では、まあ、ちょっと久しぶりに朝起きて2人で並んだ缶見て引くぐらい飲んで、うん、シンクが缶で埋まるっていう。やば、珍しいよね、チョモがそこまで飲むって。飲みすぎた俺らなんですけど、うん、まあ、ちょっとね飲み忘れてたもんが1個あったなと思って。お、甘酒かな。あー、甘酒は確かに飲み忘れてる。はい、今日はですね、そんな飲みすぎな2人なんですが、飲み忘れたものを紹介したいと思います、はい、それがこちらです。はい、ピョンピョン、妹の残り湯の、いや飲むもんじゃないでしょ。ない、はい、はい、これはですね、妹の残り湯は男のロマン、妹のフェロモンたっぷりの匂いに大興奮。いや私妹いるからね。あ、そうね、気持ち悪い。その妹をね、思いながらちょっとこれを。ちょうどいいお椀、意味が分からない。お椀借りまして、これをやっていきたいと思いますね。はい、じゃあいきますよ、はい、それではいきましょう、はい、レディゴー。待ってた、そっか。やっていきましょうか、はい、お湯に入れてよくかき混ぜてぐらいしかないですよ、もう。え、それってさ、飲むもんなん。飲むもんじゃ、多分香りを楽しむもんだ。え、それ、あ、入浴剤とかじゃなくて飲むもんなの。入浴剤ですね。入浴剤でも、俺は飲みたいと思ってる。入浴剤や。俺なんかあの、その飲むやつ系かと思ったら、それ入浴剤や。飲める人、だって口に入ってたら大丈夫でしょ。知らない。ペロットぐらいにしといたら。ペロットぐらいにする。それ、匂いで嗅ぐ。あ、でもなんかすごいいい匂いしてるよ、開いた瞬間。いい感じ。あ、裏には妹エキスがたっぷり詰まった至高の入浴剤。めちゃくちゃ気持ち悪い。思い出して妹の。出してみようか、はい、どんぐらいがいいんだろうな、このお椀だったら。そのお椀ってめっちゃちょっとでしょ、だってお風呂入浴剤やろ。そうね、ちょっと。でもそんなもんでしょ。あの匂いはいいよ。匂いはいいよね。匂いはとてもいい。めっちゃ妹の匂いする。いや妹の匂いじゃないよ。何の匂いやろ。ちょっとお菓子っぽい。でもお菓子の匂いせん。本当？ねるねるねるね的な。あーでもめっちゃいい匂い。早速じゃあお湯をね。何をつまんでんの。ベビーカステラ。じゃあ早速。あ、妹汁ができましたよ。熱い。俺結構さ、妹って夢だったんですよね。なんかお兄ちゃんみたいな、お兄ちゃんラメみたいな AV も数多く見ましたからね。いやほんまに頭おかしいでも。じゃあ早速飲むの？いや、じゃあペロットぐらいにしようかな。じゃあ匂いから、じゃあチョモちゃんから。はい、じゃあ、ま、妹の顔を思い出して。元気か。どうもお世話になってます。あ、これお湯にしたらあかんわ。さっきの粉の方がいい匂いやった。嘘。お湯にしたら完全にほんま残り湯の匂いするわ。あ、マジで、うん、あー、ラムホの匂いする。いや、わからん。ラムホの浴槽の匂い。もうちょっとわかりやすい例えしてください。でも俺嫌いじゃないよ。じゃあ俺最後にペロッとして感想言って終わろうかな。え、大丈夫？飲むの？主成分いきなり硫酸ナトリウムって書いてるで。大丈夫？ダメか。硫酸ナトリウム、酸化チタン、加水分解コラーゲン、ヒアルロン酸ナトリウム、アロエベラ液重末、カイエン、クエン酸、無水ケイ酸、硫酸マグネシウム、水、フェノキシエタノール、香料、そしてデキストリン。デキストリン、デキストリン、デキストリン。デキストリン入ってるのが大丈夫か。大丈夫、大丈夫。一口だけ、小指で、うん、ちょっと待って、妹名前なんだ。
嫌じゃない。はい、ということですね、はい、妹の残り湯作ってみたんですけども、この商品か買いますか。はぁまた買いますか。今までのさ、この収録の流れを経て俺が買うと買います。でもこれすごいよね、新しいお風呂をさ、わざわざ残り湯にするんだよ。だからすごいよね、本当にその世の中にはいろんな性癖のやつがいるってことで。まあね、そういう性癖の人にはね、神商品だよ。もうめっちゃでも匂いはいいですから、うん、めっちゃいいっていうね。ということで、妹の残り湯のもと、嗅いでみた、はい、お送りしました。ありがとうございます。拍手。僕らを支えてくれる人たちがいるから、また共に歩こう。幸せにな。